多分、仮面夫婦です。長男が幼稚園、次男が2歳の頃に、夫の愛人と名乗る人から電話がかかってきて、彼は、あなたに冷めたと言ってる。別れてあげてくださいと言われた。そうなんですか。子供も小さいし、ちょっと考えさせてください。と言って電話を切った。帰宅した夫に、あなたの愛人っていう人から電話が来て、別れてくださいって言われたと言うと、夫は、うろたえながら、いたずらだろ、バカバカしいと言った。態度で本当に浮気されてるんだと理解した。それきり、夫から離婚の話も出なかったので、そのまま放置。数日後、愛人からまた電話が来て、いろいろ言われたが、夫はいたずら電話だと言ってます。それ以上、私にはどうしようもないんで、と言って電話を切った。しかし、変わらず振り込まれてくる生活費はありがたかった。もう私を愛してないのに、ちゃんとお金出してくれるんだ。なら、私もきちんとしよう、愛されてなくてもいいやと思い、前より一生懸命家事をやった。夫の給料が振り込まれた時は、子供たちに、あなたのお父さんがきちんと働いて、今月もお金を入れてくれた。これで、今月も暖かい家で、美味しいご飯を食べられるんだよ。あなたの自転車も買えるね。全部お父さんのおかげだよ。お父さんにありがとうって言おうね。と言い聞かせた。給料が振り込まれるたびに、家族全員で、夫にお礼を言い、ごちそうを出した。それから5年、いつの間にか愛人とは切れたようで、夫は、会社から、まっすぐ、家に帰ってくる。3人目もできた。でも、夫が何を考えてるのかよくわからないし、あまり知りたくない。私も自分が夫をどう思ってるのかよくわからない。あの時の浮気の話が私には未だにわからないままだし、夫に聞いても終わったことだからごめんとしか言われない。今、イケメンとの恋愛ゲームにハマって癒されてる。夫の気持ちとかもうどうでもいい。私は自分の義務を果たして、あとは二次元で癒される。旗から見ると夫婦円満に見えてるらしい。でもたまにわーっと暴れたくなる。すごく寂しい。旦那の首根っこ掴んで本当はどうだったのよ。畜生。ってわめきたい。時間戻せたら絶対に結婚なんかしない。結婚は孤独って本当だったんだね。元嫁とは学生時代に知り合って、卒業後すぐ結婚したんだ。すぐに息子も生まれてさ。今思えば、息子腹から出てくんのちょい早くね。って思ったんだけどさ。息子可愛さにすぐ忘れたのよ。嫁も息子も可愛いし、飯胸医師仕事も順調でさ。幸せだったよ。嫁の親が病気で倒れたり、嫁の兄が倒産で失職したり、嫁兄嫁が入院したり、俺の母親が事故に遭ったり、いろいろあったよ。でも、両家で助け合って、なんとか乗り切ってきた。俺の母親が手術した時も、嫁母さんが女でいるだろうからって助けてくれた。病院の喫煙所で、嫁父さんとタバコ吸いながら、俺って恵まれてんなーってしみじみしてたの今でも覚えてる。こんだけうまくいってたのにね。嫁、浮気発覚。しかも、息子、俺の種じゃねえ。けど、自分でも不思議なんだが、それでも息子は可愛い。なんで、チビで、三流大やっとの父親から、背が高い進学校余裕。スポーツバッチリな息子ができたのか不思議だったが、俺の血引いてなかったんだな。謎が解けたよ。一度は、実業団から声がかかったんだぜ。すげえよ。息子、けっけっちまったけど。持ったいねえなと思ったけど、怪我したらアウトな世界らしいからね。俺よりしっかりしてる。やっぱ、俺と血がつながってないんだなぁと思うけど、思い出すのはサフロに入れてやったこととか、俺の布団や枕に寝しょんべんしやがったこととかばっかないよ。
合格発表の時の電話とか内定の電話くれた時のこととかばっか頭にリピートしたんだよ。嫁のことはしばらくしてからショックが来た。なんで息子のことばっかりかってと、嫁の浮気を知らせてくれたのが息子なんよ。俺と息子が似てねえなとは俺も思ってたけど、息子もそう思ってたらしい。けど、まさかちがつながってなかったなんて息子も思ってなかったらしいんだけどさ。俺、本当に親父の息子かよみたいな冗談を何かの拍子に嫁に言ったらしいんだな。その時の嫁の反応があからさまにおかしかったらしい。息子から聞いて、すぐ嫁と話し合ったんだけど、泣くし逆ギレするし謝ってくるしお手上げだった。俺や俺両親も憔悴したが、嫁両親や嫁兄にもほんと申し訳なかったし。何より息子が荒れて荒れてな、俺はおろおろするばっかだったよ。嫁の浮気は、婚約中で結婚してからは一切会ってないと言い張ってたが、確かめることはできなかった。相手は、外資系のエリートさんで現在バツイチこなし。当時は就活浪人だったそうだ。チビで、安定企業就職の俺と、イケメンで就活失敗中の相手さんを天秤にかけた結果、嫁は俺を選んだ。俺も相手さんも、まさかばかりにかけられた挙句、子供までなんて知らなかった。嫁は、相手さんが、今は、エリートだと知った途端、手のひら返ししやがったよ。散々ごねてたくせに、あっさり反抗しやがった。でさ、相手さんに拒否られた途端、やっぱりやり直したいだとさ。20年経っても同じように天秤かけるのかよと言ってやったら、うつむいて何も話さなくなった。元妻から慰謝料は受け取らない代わりに、もう連絡するなってことになった。息子と相手さんは、身の親子だからね、面会あり。律儀な人で、息子と会う前は必ず連絡くれる。息子も、もうでかいしいいよって言ったんだが、筋を通してくれてるんだろうな。息子も必ず事後報告してくる。ああ、やっぱ、こういうとこ似てるんだなと思うと涙が出る。元嫁は、どんな心境で、この20年過ごしてたんかなって思う。離婚の時の態度見てたら、多分、反省とか後悔とかの気持ちはなさそうだけどね。離婚して1年以上経つんだけどさ、息子はよく帰省してくれるし同僚も飲みに誘ってくれて。元の順調な日々なんだけど、暇があったら飲んでる。息子の小さい頃の写真を魚に飲んでる。元嫁の笑顔の写真見たら涙が出てくる。こんな感じだよ。息子に病院行け言われちまったし、そろそろ本格的に酒減らそうかなって思ってるとこ。